明るく花が明るいと書いて龍の亀、春の名が花や緑に落ちて満ちて美しい景色にあふれること、また春遊か遊郭のことを指すこともあります。龍は柳が茂ってその亀がほの暗く、なること、薄暗い様子、亀と花が咲いて明るい色があふれること、春の山水の美しい景色を表現したものということでございます。三章の締めか四字熟語辞典、学研四字熟語辞典、柳がほの暗く茂り、また花が咲き乱れているような風情のある、春の景色のこと、下流会を指すこともある、また行き詰まった途端新しい展開が起きること、デジタル大事性、柳は葉が茂って暗く花は先に追って明るいこと、春の景色の美しいことを言うということですね。下流会、ユーザーと敷町と巷とこういう意味もあるということですね。類義語、長語、加工、投稿、流力、流尾亀、流力加工ということでございます。